けましておめでとうございます。見てわかるように私は今日本髪をして着物を着ています。私は今年成人式を迎えます。20歳の振袖、髪型、メイクはこんな感じで仕上げてみました。やっぱり一番のポイントは渋い色の赤のリップと、あと目元にちょっと紫色のアイシャドウをちょっと入れて、眉毛をちゃんとしっかりね、この髪の色に合わせてしっかりと描いたことですね。これから成人式を迎える方、着物を着る機会がある方、参考になれば嬉しいです。それでは最後まで見ていただいてありがとうございました。また今年もよろしくお願いします。じゃあみんなバイバイ。